はい、どうも銀城です。今日はちょっとバタフライ懸垂について話したいと思います。で、今日のビデオはですね、このバタフライ懸垂、まあ、バタフライプルアップですけど、これがまあほぼほぼできて、でも結構リズムが崩れちゃう、ちょっとつかめないっていう方のための動画にしたいと思います。なので完全にまだ懸垂ができないっていう人のためではなくて、ちょっともうちょっとまあちょっと中級のレベルの方でちょっとバタフライに近づいてるけどちょっとうまくつかめないなっていう動画にしたいと思います。で、バタフライ懸垂一応ちょっと見せたいと思います。バタフライ懸垂こういう動作ですね。ドゥドゥン、っていう感じでこうぐるぐる回るやつですけど、結構まあ中級者ぐらいになってくると、ストリート懸垂とかもできて普通のキッピングできるけど、このバタフライになってくるとリズムが崩れちゃうっていう方は、まず最初によく見る間違いが大きく速く しようとしすぎちゃう方が多いです。なのでバタフライ懸垂って速く見えるけど意外とそんな慌てて動いてないです。なのでこれがよく見る良くないパターンですね。でリズム崩れちゃってこう大きくガッて後ろに足を反りすぎたりとか変に蹴ったりするのがよく見る間違いなので、これを直すにはまず小さく始めましょう。なのでしっかり足閉じてしっかりコンパクトに、まずはこういう風にちっちゃくちっちゃく始めていく。まずこうちっちゃくコンパクトにできないと、大きくしても多分崩れるよねっていう、ことです。なのでまずはちっちゃくスタートしてちょっとずつちょっとずつ大きくしていきます。で、まあ言ってしまえばこう円を描いてるのと一緒なので、ちっちゃくやればまあ早く回るけど大きくなればなるほどちょっとずつゆっくりになりますね。なのでちょっと見せたいと思います。最初こうコンパクトにこうなってちょっとずつちょっとずつこういう風になっていきます。なのでちょっとずつ大きくしていって、でそうやってリズムつかめるようになってきます。一気に大きくやるよりはちっちゃく始めてちょっとずつ大きくしてみてください。あとぶら下がってもどうしてもこれだとちょっとよくわかんないっていう人はこういうボックスとかに乗って片足を乗せて反対の足をこのキッピング、こういうリズムをちょっとガイドしてあげるとちょっとわかりやすいかもしれないです。なんかこの形、これをどんどんまず片足の補助つけながらやっていって、でちょっと形分かってきたかなと思ったら両足でやっていくとちょっと分かりやすいかもしれないです。 OK? なので、まずはその2つですね。ちっちゃく始めて大きくちょっとずつやっていく。でもし分からなかったらちょっとボックスに片足かけてやってみましょう。で、あともう一つよく見る間違いが、足を後ろに反りすぎちゃったりすると良くないですね。なのでキッピングっていうのは結構体をこうしっかりもう一つの、まあ、棒っていうか、まあ、イメージはこんな感じです。こういうプラスチックの棒がこういうふうにしなってるイメージですね。これがパキッと半分に割れちゃうと勢いも、なくなっちゃうしうまく伸びないです。なので体も一緒、変にこういうふうに曲げすぎると良くないので、なるべくこういうふうにこういう動きですね。この棒と一緒で、なので最後じゃあいいキッピングと悪いキッピング、ちょっと両方見せたいと思います。なので悪いのはいろんなところで体が曲がっちゃってるやつですね。膝だけ曲がっちゃって、これだと勢いがうまく伝わらないです。逆に結構しんどいですこれは。で、いいのはもっとコンパクトにこうスナップかかってる感じ。で、やっていくとこう遠心力もかかって、もっとスムーズに、で力も少なく温存できるので、効率よくできるかなと思います。ちょっと息上がっちゃいましたっていう感じです。なので、
決してまあバタフライできるからって永遠と懸垂できるわけじゃないです。こう喋りながらやってもすごい疲れちゃうし、なので自分がこういうしっかりストリクト懸垂、反動なしの懸垂とかまずできないとちょっとこれはおすすめしません。でも中級者でストリクトの懸垂とか、ちょっとできるようになってきたっていう人はちょっとこのアドバイス、この動画がちょっと役に立てばいいかなと思います。で他に質問あればぜひコメント残して、チャンネル登録もお願いします。 Goodbye!